カジノの誘致に関してのいろいろな疑惑がございますので、野党の合同ヒアリングを始めたいと思います。私たちはこの IR というかカジノはですね、社会的な影響ということも大変心配していましたけど、もう一つ利権構造になるんじゃないかということを心配しておりましたら、ちょっとそれに関して非常に今深刻な事案が出てまいりましたので、そのことについても含めてですね、いろいろお話ししていきたいと思います。はい、じゃあ最初にですね、今特捜の、検察も入っておりますけれども、我々として事実関係を解明していかなきゃいけないと思っておりますので、高田参事官に当時 その副大臣のですね、秋元副大臣がその業者とどういう接触をしていたかというのを記録がおそらく残っていると思いますから、そういうことについてまずご説明をいただきたいと思います。内閣官房 IR 推進室の参事官の高田と申します。本日はよろしくお願いいたします。今ご指摘いただきました秋元司元副大臣に関する件でございますけれども、さまざまな報道が出ていることは承知してございますが、捜査に関わる案件ということでございますので、私どもとしては恐縮でございますけれども、お答えを差し控えさせていただきたいと存じます。いや、大臣時代のその出張の記録ですとか、そういうことの事実関係をお伺いしたいということなので、そのまずそれは公表できますよね。副大臣としてどういうところに訪問して IR のどういう関係の視察をしたり、どういう方にお会いになったっていう記録は当然提出できますよね。一般論で申し上げればですね、政務三役のさまざまな、例えば仮にその、IR の案件で出張に行かれていたとすればですね、そういった記録は事務局のどこかに保存されておるというふうに存じております。はい、ちょっとそれをご提出いただきたいんですけれども、具体的にですね、なんて言いますか、どういった時期の、どういったものについて、資料を出してほしいというご要請がございましたら、検討させていただきます。ちょっとすみません、今の、ご質問ですと、その範囲が必ずしもちょっと明確でなかったものですから。すみません、ちょっと確認なんですけれども、先ほどの、なんか大臣規範とかには、IR 業者とっていうなんか話があったと思うんですが、確か自治体とか政府関係者が、IR 事業者と、どういうふうに対応するか、これから1年の間に、選ぶわけですから、なんかこういう対応のルールを確か決めるとかそういうのないですか。自治体は自治体で今ルール決めてるんですよ。だから粗品をもらっちゃいけないとかね、必ず記録を取ることとか、職員が IR 事業者から、便宜を図られないようにやっていくというのはルール作ってるんですね。例えば大阪なんか作ってるわけですもん。それ確か政府にはないんですか。個別の自治体においてですね、そういったものを作られている自治体をあるというふうに聞いてますが、政府のこの私どもの IR 推進室としてですね、特別にそういったルールは作ってございません。ただ国家公務員 その当然、としての一般的な規範が当然課されますので、当然それを守りながら業務に当たっていくというふうに認識をしてございます。そうするとですよ、例えばこの事業に参画しようと思っている企業がですね、大臣のパーティーでパーティー券を買うということは許されるんですか。すいません、ちょっとその辺は政治家としてのルールの話になるんだと思いますけれども、すいません、ちょっと私の政治家としてのルールじゃなくて行政の長としてのルールですね。一般の政治家と違うわけですよ。行政権を持っている人たち、決定権を持っている、つまり今のお話ですと国土交通大臣は決定権を持っているわけですよね。
まあ、合わせて政務参与がみんな同じ立場にあると思うんですけど、そういう方々はやっぱり業者からその、まあ、何らかの便宜を受けるっていうことはやっぱあってはいけないんじゃないでしょうかね。すみません、大臣ないし政務三役の一般についてのですね、まあ、どういったルールが実際に課されているかということについて、すみません、ちょっと私、つまびやかに存じ上げておりません。ただ IR に関して特別なものを定めてはございません。一応今後も定めないっていう、すみません、今後のことを、今後どうなるかということについてはですね、それは政務三役であれば政務三役がお考えになることですし、また、カジノ管理委員会で、あればですね、カジノ管理委員会として考えていくことになりますので、ちょっと今私の立場で、今後どうなるということを、すみません、断定的に申し上げることはできません。すみません。カジノ管理委員会としてもそういったルールを作るとかいうのは今計画にはないわけですか。カジノ管理委員会は先ほどもお話ありましたけれども、来年の1月の7日にですね、発足をいたします。で、その後委員長と4人の委員を中心に、さまざまなことをご議論いただくわけですが、そのカジノ管理委員会としてのあり方そのものも、それはカジノ管理委員会のその委員長と委員においてですね、ご検討いただくということになるかと。もう一回ちょっと秋元さん、あまりに無防備じゃないですかそれ。